我先じゃないね。よし。よし。ここに。ここからこれが回転したってことですよね。ね、全部これがそうそう、ね、見えるし見えますかね。こっちの方。玉回りますよね。これってさ、やばくないんですかね。向いてるんじゃない？いやー、でもだってわざわざ向いてなさそうな、なんかトンカチでゴンってやったら大爆発しそうですよね。なんか血迷った人が思いっきりトンカチでガンって瞬間打ったらドカーン。うん、これなんかもなんか無造作に置いてありますけど。何これ。多分違う種類の大砲だと思うんですけど、長さが違うのかもしれない。ちょっとあっちのまた周り見れるんで、あ、なんかこれこんな感じで、ね、ここで、ね、ここに入れて、で、やっぱりね、玉の種類違いますよね。しかも長くなってますね。4が一番長いのかな。でも、で、これこれ5っぽいですね。これが1一番近いですね。あ、そっか。じゃあこれが5か。ってことはこれが1か。そう、これが1でこれが5だ。こういう感じで吊るして乗っけて、すごいな。本当に側も見えますね。玉が見えますね。ちょうどこういう感じで装填したってことだね。だ、違うやっぱり種類の玉だったんですね。ここにザーって並んでて、あのクレーンで引っ張って乗っけて、その台に乗っけてチンって感じで、オープンで開いてる。うん、そうそう、これもなんか見えるかな。ああ、そう、だからあれが回転するんで、その受け皿みたいなところのトレーみたいな、トレーじゃないか、そっちのハッチが、前あの夏来た時は木だとついてなかったんで、ちょっとこう水っぽくなってて、湿ってた感じですね。あの多分どうなんだろう、あの、この場所が機能してるときは夏とかだと多分こういうところで通気扇風機がガーッと回ってて多分通気良くなってたと思うんですけど、方からまた入って下の方に降りて通路があってガーッと行くとかっていう、多分今もう入れないですよね。これ今でも動いてますよね。これ
んか一回日本人の人で、僕じゃないんだけど来た人がなんか停電したとか言ってここすげえ真っ暗でスマホのライトつけてなんとか脱出したとか言ってましたけど、さすが恐ろしいや。危ない危ない。もう上上がっちゃいましたかね。はい、うん、おいしょ。いやこれ、あれじゃないですか、夜ご飯とか入った人に支給みたいな